じけないですね。はじけない、はじけるからすごいですね。いやいや、パッカです。やべえこれみたいな。でそれと連鎖して、じゃこれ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 じゃんっていうのが、まあ、確かにその時は忘れるかも。そうすると完全に忘れちゃう。その前もっと重要な問題は、でそのパンと思いつくことは大したことないので、実は、うん、全然大したことないことでもすごい大事そうに思いついちゃう。あ、すいません。お父さん亡くなった奥さんの頭部を 3D ペイントして一緒に寝てるらしいです。え急に。ほらまたドン引きする話を。かっこよくないですか。もっと 3D プリントよりもなんかいいといい。なんかちょっと似ない可能性があるじゃないですか。似てるって。あの自分でモデリングしてる写真から、うん、あの 3D モデルを作る、そういう、もともとゲーム用のキャラクター作成とか、うん、でそれを使ってやっていく。いわゆる欠点もあります。あなたが作った俺の偽物あるじゃん。嫁さん見せたら、あ、分かるとか言って、分かるな、分かるな、こんなの、この、こいつは偽物だ、俺の。いや、まあ、そうなんだけど、でもなんか、なるほど、すごいね、あれ。あれ、どういうことなの。いや、俺はもうなんか、まあ、でもあれはもう、うん、まだシャレで済むやつなんですよ。うん、あのから先、もう、シャレになんなくなって、うん、もはや僕もちょっと本物と区別つかなくなったんで、あげるのやめたんですよ。どういうこと。いや、似すぎちゃう、うん、あの人間の顔って、まあ、共通してる部分があるじゃないですか、うんうん、鼻の幅とか高みとか、うんうん、形状とかあと頬骨の出方とか、うん、その辺を全部パラメータ化して、その写真から最適化されたも、うん、まあ、近似値を、うん、弾き出して、でこの顔だったらこのボディがついてるだろうっていうところも出して、でそのボディのパラメータもそのあのやっぱり大きいとか小さいとか、うん、その辺も離れてるとかどうかそういうのも、うん、あの一応設定できる。これ設定なん。設定ですね。パラメータで全部。うん、ギチンコ。いや、その写真を出し、写真、その写真から、なんでそういう名前でね。いやいや、これは、要は、ユニークな名前の方がちゃんとその人が出やすい。あ、出そうなので、まあ、樋口さんに何つけるかなとか、まあ、なんで、あれちょっと今のご時世いかがなの、違うから、ね、うちはインコ買ってる。ああ、樋口のインコで樋口インコ。絶対違うでしょ。樋口が飼ってるインコが大好きだ。それ間違いない。樋口ってやつはろくなやつがいないってことアイアムヒーローという漫画家の話でしたけど。聞いてない。アイアムヒーローという漫画あるでしょ。ゾンビの。あ、ゾンビの、うん。漫画家ゾンビの、うんうん。あの人の、まあ、あの人の名前がそもそも、花沢さんなの。花沢なの。花沢優吾。そう。で、その人の、プラで。あ、これも超面白い。あ、顔が、なんかひどい、顔が顔が変なことになってる。顔が汚く、顔が分裂してないから。うん。膨張って。まあ、俺とかも言いそうです。そこまでか。ちょっとなんか、こう科学習。あの学習させたやつですか。そうそうそう。科学習してます。あれすげえかっこいいっすね。どういうこと、どれ。いや、なんかヤクザっぽくて。もう、大阪でもヤクザと間違える。誰ヒゲさんですよ。間違えられた、これ。うん。どこで、あの、トヨで。そうだっけ、うん、そんなことあった、 あったじゃん。なんか前ほら一緒に行った時に、うん、なんかあの、トヨの大将。大将がなんか言ってたんだよ。あんた声でかいねとか。ヤクザ屋さんって。ひどい。発想がひどいと。こっちがなんか、これは？何を変えたのよ。いや、なんか、何度か学習させたやつがあるんだけど、その元ネタが違うとかさ。これだと、なんで今変わっちゃったわけ、それは。いや、学習もいろいろこう、味付けがあって、なんか、たくさん長く学習するか、うん、短く学習する。元にする AI を、一番新しいやつにするか、ちょっと前のやつにするか、もしくはちょっとアニメとか学習したやつにするかによって、
なんかテイストが変わるんですよ。それもあるアニメは学習させてない。アニメは学習させたやつはあるけど、それは似なくなってきて、わかんない、違ってないから、サービスしてない。何が似な、だそういう時にこれパラ、それはパラメーターじゃなくて何、それはヒントでもなく、なん誘導させるための言葉、うん、まあ、なんつうか、元にする AI。AI。元にする AI。モデルというか。で、店長、店長。下げください。下げください。仕事してんじゃないの？仕事して。本業。まあ、本業とは何か。でも、ここも本業の一つですよね。うん、そうそう。全部、副業です。